お疲れ様です。今日はですね、子役デッキをねやっていこうと思います。ということで、こちらのね子役はのねメガライト蓄入りのライトニングですね。はい、ということでやっていきます。まあなんか今までいろんな子役をねちょっとやってきたんですけども、まあなんかね、やっぱ子役以外にこの子役とのね相性良さそうなマザネクとかムートとかそういったねホバリングとかを入れてる子役がね、まあ基本的に多かったというか、まあそれしか使ってこなかったんですけども、なんか日本のプレイヤーでね、そうこんな感じのもうほぼ守るだけです。あの攻めるっていうね概念がないですね。突破するっていう概念がなくて、もう本当に守って、もう全部守ってライトニングと小屋で削っていこうみたいな感じのねデッキだと思うので、まあ、ちょっとねやっていこうかなと思います。久々にちょっと楽していこうぜということで、大嫌いなクロスが来たのでしばきたいと思いますね。あ、テスラ強いよちょっと待って、テスラで俺のモノコヤが全て行かれるなんてことある？え、やばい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 、やりごぶ数発ぐらい稼いでほしい。さあ、なんかいきなりそんなね簡単に小屋壊されるんっていうぐらいボコボコにされてるんですけども、さあ一旦ね、まあ、一旦適当に多分ここにはファイボットかなんかを相手は使いたいと思うんですけど、おいガゴね、ああ、マジであれどうしよう、マジでうざくねいや、うざいテスラはもうライト打つがね多分いいと思いますね。うん、ライト打つがねいいと思うんだけど、一旦ちょっとコストもないので、はい、で逆にねサイド変えちゃう。さあ、まあ子役はこのやりごとハイスピでね本当チクチク稼ぎたいんですけど、クロス相手にはねそううまくいかないって、いやマジで嫌いだな、強すぎるだろ。さあちょっとケツでもいいけど橋前アチェクイでちょっともうプレッシャー抱いてね、よしよしよし、アチェクイか、よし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 、よくやったぞお前。でも全然ダメージ入らん、うわー、あっちか。俺がイーモルね引きこもる子役なのに相手も同じように引きこもってちゃ意味ねえのよ。まおお、ガチでガチでやばい、俺このまま負けるんですよ、このままいくと。なのでさすがに動きます。これに関してはおとなしく子役をしていくのがねちょっと違う気がするんで、ね、ああまあ一応ライトニングあるんで私にはね、この辺でなんかかましたいけどね。よしよしよし、さあライトの存在知らないから相手はね、さあビビってさあテスラ出てくる、さあ直接頑張れ。なんとも言えん、あでもなんかダメージ勝ってるわ、よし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 。さあちょっとうざいぞ、でガゴてかアーチさえってさうざい、ちょっとクロスをね壊しに行きたいよのアピールですけど、エリスピ強すぎ。さあやべえ、あ危ねえ、こそね今攻めクロスとかされてたらもう終わってた。一旦耐えてね、一旦耐えて、ここでもだいぶ怪しいな、ないと来る、頑張ってもらって、うっやばいやばいけど左が入ってる、よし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 、これがねこの津波、いやー変なライトニングしたっすね。うわー、一旦置いて俺の家しっかり守ります。よし、さあこの小屋が残ったのがでかいね、ちょっちょ産んでくれよゴブリン。さあでチクチク行こうぜ、まあまあぶっちゃけライト削りでいけんのかな、いやあれものすごいライトしたいんですけど打った後がねやばいんですよねっていう冷静な俺がいる。いやーめちゃくちゃいい、いやこの圧着がガチでいい、よしよしよし。さあでここのテスラに打っていこう、でファイスピが入る、うわーダメージ受けるんじゃないよ。さあこのメガネでやって許容か、なんか圧着になるからちょっといいですね、あー素晴らしい、よしよし、いやーチクチク入ってるなだいぶ。
さあここはね突破されても大丈夫で、ガゴがね強いよね。まあ、ちょっと怪しいのか、相手もなんか苦しそうっすよね。でも俺も苦しい、うん、陰キャ陰キャさせてくれ勝ったのこれ。いやこれで勝てるのでもマジでやばいっすよね。ああ相手も諦めの3連単。いやー惜しい。 OK よしっていうデッキですこちら。はい、まあ、ムートとかエリーババとかがいないので、ほんとこっちのセルが通るのがないんですよね。もう削り活用のライトニングっすね。まあ、だからライトである必要もぶっちゃけない。クエ、まあ、ロケとかでもいいのかな。まあ、でもライトニングの方が、まあ、なんかね、不意にね、させたりもするんでね。はい。といった感じで、一生小屋を置いて、マジで、タイブレイク当たり前だと思ってください。やばい、3分しかない時にね、やったら終わります、このデッキ。5分ぐらい、じっくりね、やる覚悟を持ってこのデッキを使ってください。さあ、ボーラーか、めんどくさいっすね。バルーンかスケラーの、フリーズ系か、ジャイスケラーのパターンがあって、ジャイスケラーが一番嫌かなーって感じ。おー、いいね、それは。素晴らしい。こうなった時点でもうバルーンか、あーで、バルキリアンでスケラっすね。フリーズパッキンのパターンもあるけど。よしよしよし。もういらんかったな、このアンチャク。うわ、マジでこのアンチャク絶対いらんかったわ。ヘッポカチャクしてる。さあ、こういうね、一枚一枚が重い相手には、小屋がちょっと刺さると。しかも、なんと、ゴブリンとガゴはこのスケラに対してめっちゃ強いのよ。めっちゃいいの引いたぞ。家をまず建てますで、逆にも家をまず建てますよと。よしよし、序盤の間に2000ぐらいまで行ってほしいな。あ、ボーラーとかちょっとやだな。でもライトも刺さりやすそう。うん、うわー相手嫌だろうなこんなだるいだろうな。一生攻めてこねえかんな。一生なんか低めで、ちまちまやってる。さあ、非常にいい流れ、完成されてる。やばい。ああ、ちょっといけるの遅かったね、今。そうだよね。ごめんね。いやー、なんか、思ったよりでも、これもっといってほしいな、ダメージ。一旦置いて、まあ、タルサイテも、ゴブリンがある。ゴブリンいれば守れるんだ。さあどうしよう、まあ、一旦逆置いてかな。メガナイトこれ逆サイなんか行くだけでさ強そうみたいな気もするんだけど、一旦消えて。マジで一生これやるよ俺。いや一生これやる覚悟を持ってます動画今撮ってんか。一応やべえな、大丈夫かな。あそこ行けよ。この中でボーラーの、あー一応動画回ってます。まあでもこういう日もあっていい。よし、フリーズ来たらそうっすね、タル裂いて。もっとなんか危ねえ、この小屋にもうちょっと頑張ってほしいんですけど。さあでもあんまダメージ入んないですね見てるだけだからか。よし、いやーでも絶対相手からしてるうざいっすよね、こんなやってんのが。自分でもなんか何やってんだったの。インドの逆のメガナイトはめっちゃ強いんですよこれ、間違いなく。これ強いぞ、なんならライトニング刺すまである。おこれめっちゃいい。おえめっちゃいい、なんかヒットしてる。いやでもこういうところのフリーズとかもちょっと怖いっすよね。よしよしし、ライトニング削りでちょっと刺さったぐらい。まあでもメガナイトとかはね、ほんと届いたらラッキーとかなんでね。さ
か痛い、いやでもちょっと痛いよな、ちょっと痛いのかな。よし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 、いけいけいけ、こやこや、お前ら当たりに来い、俺のためにこういうとこでも行っちゃう。あ、ごめん、なんか邪魔したな。あ、ガチでやばい、ほんとに下手っぴ。まあまあ防衛でトルネード使わせた。だいぶなんかちょ怖いっすよ、たるだけね。いや、なんか小屋から出たオーブン頑張ってる。お前買ったくね。おお、もう終わるわ試合。はい、勝った勝った。自分ないっすもんね。よし、はい、いいね。一生小屋置いて、小屋置いて守るだけですよ、守るだけ。いや、余裕あればライトニング打って、ちょっとね、なんかうん、ワッチャー磨いたら飛べみたいな、うん、たまたま入れみたいなね。不意打ちライトも刺さっていくんだね。あ、マジ攻撃楽っすね。あの攻めを考えなくていいっていうか、アラバッキーっすね、ロイジェイ使いっすね。うん、ゴリゴリうまいロイだ。通じるかな俺の引きこもり戦法。ああいうのにね、もう即ライトしたい。ライトニングないのはね、許せないっすね。いやー、メガナイト残しときたいな。わー、もういいウッド。さあ、まあでも何のデッキかはまだわかんないっすね。まあ、一応ロイの可能性。え、このゴブリン一発、もう一発、あー、入れば熱いけど、みたいなね。あー、これ相手多分ライトだと思うので、もう高めにこっち抹茶食い出してあげてね。うん、いやー、素晴らしい系。 LSP やめろ、ファイスピー入れ、ウッドか。おっ、あー、やばい、なんか飛べ、飛ばないんだあの小屋、飛ぶんかーい。さあ逆、さすがに打つか。打ったタイミングで逆サイロイとかもある。オッケー、でかハミヤリーゴブがいる。はみ出ろはみ出ろ。この逆サイドが来ると怖いけど、まあゴブリンとガゴは火力で言うとそこそこにあるんで、もうちまちまで頑張るぜ。よし、いやでもロイ止まんねえわ普通に。普通に止まんねえから、マジでこっからむずい。頑張れ、割ります、全然ある。いや、これガゴからのメガナイト踏みでもよかったかな。このアチクはね、ただの餌になるかな。やばい、なんか全てが噛み合って、うわ、このアチク絶対違ったな。うわ、持ってねー。多分こっからは相手にバレると引きこもってね、ライト削りもされちゃうんですよ。さあ、この一発ガチで許せない。まあ同サイドになったのもね、だいぶ嫌ですけど、もう仕方ないですね。これちょっとハンターだけ、いやー、素晴らしい受け。え、何もやめろ、本日俺が本当に一旦今日ね、ギリギリ許容。あー、だいぶやばい。こうなってくると非常にやばいんで、ちょっとワンチャンを掴むように左に流して、ここで来い。お、ちょっと相手が甘えてくるとあるんじゃないか。左をね、狙ってね。うわー、めっちゃいいハンターだな、良すぎん。さあ、いやー、あー、これ来るっすよね。そうっすよ、お願い、マジで頑張れ。いや、ワンチャン、おい、あれ、左にダメージが、うお、マジであるぞこれ。え、右か、いや、左だな。
え、マジであるぞ、マジであるぞ、ワンチャンあるぞ、これ。あー、巻いてもね、ライト削りっす。え、でも本当にアリスクなんだけど。え、ウェイトルコースト無能。マジでチャンス、本気である、本気である。え、マジだ、ロロロ、来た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 、やばっ。オーブンで世界変えたぞ。あっこから勝つんか、えぐいえぐいえぐい。いや、てか初めてだ、この普通にメガライトが刺さるパターン、やば。ね、いやマジで何も言葉が出んけど、普通にだって相手ゴリウマっすからね。世界2位、8800です。はい今はなき8800プレイヤーです。うわ、やば、マジか、なんで勝ったんやろ。いや、でもオーブンだな。オーブンのやっぱハイスピー一発、あれいくらだ、250ぐらいあんのかな、多分結構高いんですよね、ダメージ。うわー、諦めなくてよかった。しかもなんかロイ来てもよく守ったな、ゴブリンガゴね、火力がだいぶ高かったな。よしよしよし気持ちいいな。いや、本当に気持ちいいね。うわー、やば、これが幸せか。さあ、オーブンとゴブがどっちが前の方がいいかなみたいな。いやー、やっぱ高いかな、まあいいか。あちゃ食いで、でもなんかね、カードサイクルとかもずれるってなるとちょっと重要にはなってきそう。さあ、これ新エタローグみたいな顔してるっすね、相手。新エタローグには一応メガナイトがあるんですけど、まあライトニングがそこまで刺さるかって言われるとそんなことはないが。さあ、このオーブンちょっとうざいと。うわー、スパーキーか。まあでもライト防衛があるな。だってファイスピプラスのこれライトで結構飛ぶよな。飛んじまい。あー、飛ばないか。打っていいやつ、なんかめっちゃ微妙もしかして。あ、これやべえ、なんか、あ、調子乗ったい、もしかして俺。あ、やばい。いや、でもとか言って、やなめだけやめて。うわ、絶対飛んでくる。うお、ぶねー、耐えた。ちょっと待って、冷静に行こう、冷静に行こう。なんかね、なんかハイになってて、あのライトニングボールする必要があったのかっていうね、ところよね、まず。さあ、まずこの、移動される前からね、潜っても潜らなくても対応できる完璧なチェック。相手はジャイスパにマイティーコスト入ってんの。おー、いいね、いいな、アチャクイ。いや、このアチャクイのダメージでリードできるの、俺からしたらめちゃくちゃありがたいんだよな。さあ、一旦ね、あの、この小屋がでかい。で、ライトね、スパーキに打ちたいんですけど、打った後がね、だいぶ怖いっすよね。オーブンがちょっと良かったな、今。レイジだったっすね、しかも。これ逆サイクそうだな、マジ。ああ、やらめもね、あるよと。はいはいはい。あ、しまいじゃい来るかな。ゴブリンで溶かそうぜ。いやー、まあ、ここでメガナイト行かれるのは仕方ない。え、でも待って、逆が守ることさえできれば、小屋がね、頑張ってくれてます。はい、今逆めっちゃいってんの、これ。ありがてえ。しかも、あっちがこれ消えて、一応右にかすり傷。あれ、かすり傷は、はい、はいはいはい、うざいよ。どんどん行きます、どんどん。スパーキーとか来たらもう即ライト打っちゃうもんね。マイティー、やだな。まあ、俺の負け筋は、この逆サイか。いやー、素晴らしい。いやー、素晴らしい。マッチョがいかれちゃう。お、だいぶ危ない。いや、だいぶやばい。え、ちょっと待って、え残ってほしい。うわ、ガチやばい。
わー危ない、ライト圏内や。うわー危ねー、怖すぎる。あ、これザッピーの左足あります。で、冷静な俺はここで一回小屋を置いて左足あります。俺ライトに見てバレてる。そうですね、いっぱいなんか一回コスト割いてもらってガゴまで見えます。本当にやばい、やばい、見えてたのに。グッチやばい、もらえない、本当に見えてる。マジでだるいって。待って、タイミング、ガゴとザッピーさえタイミングでね飛ばせばいいんですよ。これで逆転されたかも。よし、はい、これは無理でしょ。 OK。 ヒヤヒヤするけど小屋がね、いやマジでいいな、この気づいたら相手のタワーないじゃんっていう。俺防衛してただけなんだけどね、気づいたらあれあなた負けてるけどどうしたっていうのが幸せなんですよね。さあこれなんかエレジャイとかのなんかエリポンゴレとかエリゴレとかその族ですね。あれアイスピだ、あれ嘘つきになるやん俺が。ディガロキかポイ。今マジで、あ、迫撃のポイズンならあるっすね。わ、だる。普通にだる。なんでポイなの。うわー、高回転っすね。しかもだいぶ高回転のポイなんで、どうしよう、真剣に。まあ左サイド削られてんで逆側にやっちくいても出してポイズン打たせますか。まあそこね、一応ライト打てんでね。まあ一旦打って、いやーうまいってかぽいか。さあバルキリーがまあいるでしょうと。まあ左サイドもう小屋を削ってくる、逆に置きまくるのがいいな。あとぽいだからこそのこれガゴ追加めっちゃ強いんだけど、この着衣が追い返したらだいぶきつい。わあ、まあ、あ、でも待って、これこれこれ右側が刺さってるっていう、あるあるしてる、小屋あるあるしてる。さあマジで一生こっちサイドに小屋置いてあるから、あー強いってそれ。リベンジだ。ケツメガかこれ。いやーバルキリー強すぎです。ポイズン、いやもったいないか。でもここでポイズン使わせると一応小屋が起きるんだけど、いいよゴブリン。さあだいぶなんかこのちょっと良さそうなんですけどね、流れは。でちょっと逆サイね、これポイズン打たせる、打たしたらメガナイトの後ろにガゴ最強なんですけど、さすがに相手も分かってて打たない。いや右が入るか、お願い、左がいっぱい入ってほしい。この一コツ強いっすね。もう始まりからこれやんちゃかな、やんちゃぐらいがちょうどいいみたいな。これ範囲で、お、マジでガゴきついんですよ相手。ガゴがチャンス。うわーでも全然取る気配がね、
あーマジでだいぶなんか泣きそうになってきた。2倍タイムはこれ相手の方がね圧倒的有利になるので、ポイズンが無限に回ります。もうこれねいらない。オメガナイトがチョコン、まあチョコンだな。30秒、んライト回ればさワンチャンかと、少しワンチャンない？うおい！え？勝ったよな。どういうこと？やば、なんで勝ったんっていう。だってちょっと相手もなんで俺負けとんっていうこの謎現象が起きてる。うわやばい、怖い怖い。怖い怖い。本気で。うわー。まあ。右側にね必死にコアを置いてね、これ置いて右側を攻めてたらなぜか左が刺さっちゃうっていう、このあるあるね、攻めてる逆の方が削れちゃうあるあるなんで。うわーマジ勝利降ってきたな。これ守ってるだけです。ちなみにさあダークライト3位と8位ついてんな。小屋の餌食となれ、いってらっしゃい。オーブン、いやマジオーブンめっちゃいい。4コスト威力高いから普通に強いと思うんですけどね。まあそのエレジャイがすごい多いだとか、まあなんかそんな環境的にはそんな強くないだけであって、ポテンシャルはすごい最強クラス。あーお願い、あマジでその全て俺が作り上げた小屋を全てそうなんか奪っていくなんか許せんな。いやゴブリン固めるとねキングギトされちゃうんですよね。マジやっちゃったある、なんだろう、あ神器だ。うわこれやばい、文句くるわ。気づいた、始まりにあの反射野郎がないですよね。いやもうこれ仕方ない、神器だってわかんない普通。まあでもちょっとうざそう。ガゴ、あーでもフェニーがめっちゃ強いんだ。フェニックスマジで強いかんなこれ。意味わかんないぐらい強い。さあ、まあ施設はねある方だから。うっ、おい鳥。あーさあ文句っすね。まあ、アチャクイをうまいこと使えれば全然ありそうだし、うん、ちょ、一旦逆に逃げます。さあ、しっかりファイブ打ってくんね。ずっと打たないでほしいな。マジでアチャクイ無能なんだ。端前に基本。いやーこれちょっとでかいんじゃない。であの鳥ライトで飛ばすっしょ、しかもってなったら、おいいいよ。あーでもランバーのレイジで、えこれドッスン、うわー今あってよかったろ。ランバーのレイジやばいな、地味に強いかな。うわ早めに仕掛けたかったけど、うん、さあもうちょっと種バレてんだよね。まあでも一旦とく、受けがない、もう一発、よしでかい。
で、モンクラム来て、もしかして GG みたいなやつ。え？なんかトゲがおかしい。あ、あれ？なんか、あれ？なんかあれ？お前、守れんかった。守れんかったら負けだな。というわけでこちらね、守るだけ小屋小屋デッキ、皆さんもねやってみてください。ではお疲れ様でした。またね。